次は月の木です。The next station is Tsukinoki. Please change it for the Abukawa Kyuto line. 次、月の木です。急行線ご利用のお客様、お乗り換えます。各田丸ごり方面、福島駅が入りセンターは11時25分の発車です。この先、列車が変わっておりますので、着実に年末の時に来るお客様は大変お世話になりますが、膝の上、頭の上、ご両面、人が座れますように、お店のご協力をお願いいたします。月の木です。お出口は右側です。